ームルームが終わったからやっと学級委員会に行けるぞー今日は何の話をするんだろうそろそろ文化祭とかの話かな考えるだけでドキドキワクワクしちゃうなえむちゃん今日、なんだかすっごくご機嫌だねうんだって今日はー学級委員会の日 わかったのまあ見てればなんとなく分かるよ前の学級委員会の時も朝からそわそわしてたしでも学級委員って楽しいのクラスをまとめたり行事の計画立てたり大変なイメージの方が強いけどえっうーん大変だなって思うことはあるけどでも そんなの忘れちゃうくらいすーっごく楽しいよみんなにニコニコしてもらうにはどうすればいいのかなって委員会のみんなで考えるんだけどそれがうまくいってみんながキラキラ笑顔になってくれると私も嬉しくなっちゃうんだ <laughs> そっかおおとりさんらしいねそれなら今日もめいっぱい頑張らないとだね応援してるよ

大鳥さん。こんにちは。っ朝日菜先輩、今日も笑ってるのに、笑ってないよー。どうしたの。あ、いえいえいえ、なんでもありません。今日、今日も頑張りましょうね。 うん、それじゃあ教室に入ろうかひいあっ朝比奈先輩なんだか最近元気なさそうだな学級委員になってから会うことが増えたけど。 しょんぼりしてる感じがするし。大鳥さん学級委員会始まっちゃうよ。あ、はい今行きますあわわ、いろいろ考えすぎて、ぼーっとしちゃった。今から学級委員会なんだから、そっちのお仕事に集中しなくっちゃ。よーし 今日もみんながワクワクワンダホイになれるように頑張る。れ